の時から高橋さんにライバル視されてましたよね。おー、なんでお笑いライブに一人だっていう。いっぱいコメント来てるんでどんどん読んでいきましょう。はい、オーディションの時から高橋さんにライバル視されてましたよね。おー、それあったんですか、そんなこと。なんかその誰を、まあそのそれはスタッフ側がその私たちに誰がライバルですかみたいな聞いた時があって、その時に愛ちゃんは私の名前を言ってくれてて、ね、はいはい、で私は木下ゆきなちゃんがライバルです。ああ、それ言ってましたね。で、木下ゆきなちゃんは愛ちゃんがライバルです。三角形ですね。ライバルの三角形が、そういうの放送された時があって、あ、まあだからテレビの演出上演出でした ね。そうそうのもあったよね。その時もあったね。皆さん覚えてるなぁ、よく、うん、面白かったからね、やっぱね、うん、まあだから その、 あの流れで、もう一つ、はい、娘時代に意識してライバル視していたメンバーはいますか。まあ、これも過去ね、なんか言ってたりするとは思うんですけど、私基本的にそういう感じでグループにいなかったんだよな。そう、平和主義ですからね、めちゃくちゃいなかったけど、唯一私が大人げなかったなって思うのは、同郷の、うん、あの久住小春ちゃんってことが新潟出身だったんですよ。そうそう、同じ出身地の子がいたことがすごいやきもちだった。何それ。いつもだからそのやっぱ凱旋公演みたいになるときに、やっぱり自分の地元になったら、そのまあ私がじゃあ新潟に行ったとかだったら、その誠コールが起こったりするわけです。確かにね。そう、確かにね。やっぱ地元、あ、福井に行ったから愛ちゃんだし、それその地元地元でその地元の子のそういうなんかちょっと特別な何かをしてくださるんですよ。ありましたね、ありましたね。なんかそれが独占できないってなったらちょっとやきもちだ。うわ、かわいい。そん時、まあでも10代ででも実際そうですよ、うん、そう思った。今までは新潟公演は小川さんだったのに、そう、あ、急にね、そうそう、あの入ってこられたら、同じ出身地が、そう、複雑、複雑だった。普通嬉しそうに思いますけどね、同じ出身地の子が来たら、うん、嬉しさもありつつも、うん、でもやっぱりちょっとジェラシーですね。へえ、これはすごい話聞いた、初めて聞いた。そう、そういうのはあったかも。今だから言えますね、これね。そうっすね。そうか、そうっすね。そう、ミラクル小春ちゃんがね。じゃあみんなでバラライカ踊ろう。何ちゃんなんすか。あ、バラライカって、なんすか、バラライカ、あれなんだっけ、小春、バラライカ、あれってさ、小春のやつ、小春のソロだっけ、小春のソロ の、 あのアニメのやつですね。あ、そうだそうだそうだ、キラリンレボリューション、あ、キラリンレボリューションのやつだ。あ、ありましたね。そうそうそう、懐かしいね。村のキャプテンに焼き餅が誠かわいいよって、ね、そう、村のキャプテンに焼き餅愛したよ。いいですね、こういう話マジで危険の生配信ならではだな、これ。でも当時はやっぱり私もね、ちゃんと素直には言えなかったよね。だって10代だもんな。17とかね、そんぐらいだったからね。まあ、あのハロプロどう思いますか、ズバリ。でもこの前ほら、あのデカミちゃんが来てくれて、はい、今のハロプロのことめちゃくちゃ教えてくれたじゃないですか、はい、なんかこの変化というか違いみたいな感じました、見てて映像とか。もうだから本当に勉強不足すぎて申し訳ないなしか思わないです。あ、本当ですか。私はなんか昔と 何か変わった点がありましたか。あ、ダンスの激しさとか。いや、まあそういう面で言ったらもう本当にクオリティが高いなって思います。本当に、なんて言うんだろう、私たちが入った時よりもそのダンスのレベルとか歌唱のレベルで言ったらもうやっぱどんどんレベルが高くなってるんだなって見てて思いますね。っていうのはやっぱなんか、まあ、研修生からこう地道にその努力を積み重ねてきてる子たちもどんどんこうグループに入っていくじゃないですか、うん、まあ、モーニング娘。入る子もいますし、っていう部分で言うとやっぱ私たちの時ってその準備期間が ないわけですよ。あ、確かにね。もうただもう本当に振り付けを覚える、その言われたことをやらなきゃいけない、もう瞬発力っていう部分ではすごい鍛えられましたけど、その代わりやっぱり基礎を学ぶっていう時間が全くなかったので、やっぱりその研修生たちは週に何回レッスンを受けて、ボイストレーニング、ダンスレッスンっていうその基礎がまずあるっていうところで、やっぱりなんかその土台ができてるというか、 ね、なんでやっぱそのパフォーマンスのレベルはすごい高いんだなっていうのは見てて思います。そこ上げされてるって感じ、うん、そこ上げされてる、もう時代なんでしょうかね、やっぱりこう、ね、訓練されてるというか、訓練はされてますよね、うん、すごいよな、すごい実力派な子たちがいっぱいいるんだなっていう印象ですね、今のハロプロ。これちょっと僕今びっくりしてるんですけど、何ですか、トムトムさんから、はいはい、今や大活躍のタイムマシンさんも、うん、まあ、僕からしても全然大先輩なんですけど、はい、芸人、はい、まこっちゃんがユニットラブマシン3号を組んでたのが懐かしい。あ、懐かしい。そうなんですよ、
よ。あの私、当時それこそワップフロントいる時は、うん、あのまだタイムマシンさんもワップフロントいらっしゃって、そうなんですよね。そうそう、それであの毎月そういうイベントやるとかバスデーイベントやるとか、会社でやってる時に、だいたい私タイムマシンさんが司会で入ってくれて、お二人と私で、まあ、イベントよくやってたんですね。でそれで、まあ必ずなんか一回コントを3人でするっていう。それのチーム名がルーマシン3号って、はい、山本さんが台本書いて、まあ、リハーサルやって3人でコントっていうのをやってましたね。やりましょうそれ。びっくりだ。それちょっと連絡取りましょう。なんかそれからのその流れで私、うん、オーライライブ出させられました。あ、言ってましたね。なんか下北沢のいろんな、それはだからプロントのお笑いさんしかいなかったのか、まあタイムマシンさんもいて、あ、当時だからお笑い部署みたいなのあって、そうです、そこのメンバーだけだったのかわかんないですけど、いろんな方が出られてるライブでやってたと思いますよ。多分アップフロントのお笑いライブってあったと思います。 ありますか。僕記憶であります。それに出さ、なんか大喜利で出させられて、あ、すごい、その話か、あの冷たい空気になったのを覚えてます。あ、もう全然畑違いのところに畑違い連れて行かれて、そう、そこでちょっと鍛えられろって当時の社長に言われ、10代のお笑いライブは酷っすよ。なぜかお笑いライブに一人で立つっていうことをさせていただきました。現役メンバーの牧野まりあさんが言ってた言葉で、うん、はい、先輩方の苦労を聞いて自分も頑張れたと。今のメンバーがあるのは OG のおかげだっていうことを言ってる。すごいいい子じゃない。まあ、いい子ですね。マキノマリアちゃん、ね、だから逆に小川さんは先ほどね、今の子たちはレベル高いっていう目線もあるけど、はい、後輩たちからすると、いや、あの OG の方のおかげで私たちはいるっていう、いや教育になってますね。すごいです ね。でも多分ね、マキノマリアちゃんだと思うんだけど、うん、私この子とは一緒にこう面識は一回あるのかな、けど一緒に仕事したとかもちろんないし、グループも一緒にやったことないんですけど、牧野まりあちゃんだよね多分。あの先輩メンバーのとか誕生日をね祝うコメントとかするんで会ったことないのに、確か私のことも言ってくれてたんだよね。会ったことないのに何かであげてくれてて、そう、多分この子だったと思うんだよね。なんか古き良き、なんか今のね令和の時代にはなかなかないその脈々と受け継がれた縦社会、いい意味での縦社会ですよね。思いません、なんかその先輩を敬って、で先輩は後輩のことをね、みんなすごいねって言うっていう、素晴らしい、素晴らしい関係が本当にできてるな。モーニング娘。ってそういう意味ですごいなって思いますし、だからそういうグループ愛がみんなそれぞれあるからこんだけ続いてんじゃないかなって思いますけどね。羨ましいね。事務所の垣根を越えて5期6期でイベントやってほしい。ロッキーもね、ロッキー確かに、ね、そうですね、6期って誰ですか。田中玲奈、道重さゆみ、あと藤本美希、あとはもう辞めちゃってると思うんですけど、亀井絵里ちゃん、亀ちゃんはもう多分芸能界自体は多分もう引退されてるから、そこはちょっと難しいのかなと思うんですけど、それ以外の3人はね、バリバリやってますよ。僕はあんまりハロプロ興味ないみたいな顔をしてるんですけど、はいはいはい、前どっかで言ったと思うんですけど、僕田中玲奈さん、ズビピタでズビ、なんでめちゃくちゃ好みなんですよ。あ、タイプの顔、タイプなんですよ。もう田中玲奈さんがもう、いっちゃん好きな、顔のタイプで言ったら、だから最初にモー娘。メンバーで、はい、うわすごいと思ったの田中玲奈さん。すごい、もう石川さんと田中さんとさ、すごいことだよ。何なんだこの二人は。いいでしょう、正直者で、正直者でいいですよ。いいのよ、いいのよ。現役モームスの山崎、これ何て読むの、愛、うん、ちょっとすみません、あの名前の方で読めない山崎さんの、うん、パンダさんパワーを小川さんにしてほしいです。それない、なんかあるんだ。なんなのパンダさんパワーって。パンダさんパワーっていうのもあるんですって。私にはできなさそうだよ、ネーミングからして。なんかセクシービーム的なことでしょ、昔で言うとこ、パンダさんパワーみたいな、なんでしょうね。何それ、それすらちょっと分かんなくて。じゃあ小川さん、次までにちょっと勉強してください。山崎めいちゃん、めいちゃん、山崎めいさんのパンダさんパワーちょっと見といてください。もう怒った、ね、パンダさんパワーね。小川さん、小川さんなりのやつもらっていいですか。何この人。最後に飛ばし君がスーパーキラーパスですよ。やだ、パンダさんパワーいきましょう。小川さんが今思うパンダさんパワーで締めましょうか。分かった、はい、小川さんが思うパンダさんパワーお願いします。パンダさんパワー。違うの、違うところな、こういう感じじゃん、違うところな、合ってたらすごいな。それだな、あ、頭に原稿
つの感じ。あ、可愛くする感じだ。なんだこれじゃないの。なんで目なんですか。特徴別に目だけじゃないでしょ。いやでも目でしょ。やっぱ目の周り。外れーって言われる。パンダさんパワー。違う違う違う。そうなんだって。パンダさんパワー。そうなんですよ。ひまわりベーグル、パンパンパン、オタクなヘナギだ、ポワポワポワ、三人井戸端スマイルモーニング。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。